これ何面白い木だね。なんだこれ、宿り木かこれ。はあ、変わった木だねこれ。宿り木じゃないのかなこれ。宿り木じゃないな。これはこっちから出たんだねこれね。よしよし。いやもう頂上着いたよ。頂上に着きましたよ。すぐそこだね多分。あ、危ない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 。ないじゃないの。危ないねこれ。ほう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 。どういうところか。それもうあと少し。はいはい。ああ。それうわ。やれ。はあ。はあ。ほれ。はあ、着いたか。ああ。ああ。もう一息で。もう一息。これ降りるとき気をつけなきゃいけないね。
下が見にくいで。開いた。開いた。つばりが刺さった。開いた。痛いね。トゲトゲのいばらがバリバリって言ってる。いばらが。はい、到着しましたよ。まあ大変な道だったねこれ。前回来た時と比べたらもう大変な内容だよ今日。いややれ。ああ、写真一枚撮っておきましょうか。ああ、参った。まだまだか。まだかよこれ。まだまだだ。もう500メートルもあるで多分。まだまだです。これはあれだ。二の沢です。これが。すごいね。すごい。二の沢だこれ。頂上かなと思ったら二の沢でしたこれ。これから登らなきゃいけないの。結構あるじゃん。参った。そこら中雲だらけ。雲で顔中雲が。こっちだったか。こっちか。こっちか。どっちだ。こっちだよね多分。こっちじゃなかろうか。違うか。そうじゃないか。向こうにも間違ってるんだけど。本当かよこれ。合っとるか。この道合っとるか。合っとるね。合っとるね。やれ。うわすごいねこれまた。
うわ危ない気をつけてちょうだいね。危ないですよ。またこれまたえらいことになっちゃうねこれ。おいおいあうわしやよしほっあなんとまあいやうわごめんなさいねっていや雲の巣ってこれあれだねこのなんちゅうか風がないようなところに作っとるね。風があるところに作らない。頂上行きたかと思ったらそういうわけじゃないんだ。よいしょ。うわしゃー